はい。というわけで、いつもいきなりなんですが、のんきなチャンネル、私さんの時間がやってまいりました。前回ですね、初めてカメラを前にして発言させてもらった動画をアップさせてもらったんですけど、友人、知人からですね、テンション低くない？ご視聴ありがとうございます。小崎さんです。やる気なさすぎじゃない？まあ本当に見て、いや遊びに確かにテンションは低かったですね。やっぱ恥ずかしいですね。これからテンション上げていきたいと思います。そしてですね、チャンネル登録、ご視聴してくださる方、してくださった方々に、本当にありがとうございます。これからもですね、ご視聴のほどよろしくお願いします。でですね、一つ嬉しいことが、なんとチャンネル登録数がですね、増えました。本当に、励みになります。ありがとうございます。今回の動画はですね、捨ててあった、拾ってきたシリーズのですね、動画となります。いただきます。ちゃんとごちそうさまでした。